んにちは、豊田幸三です。レッスンの動画シリーズ3回目になります。今日は呼吸について取り上げたいと思います。呼吸はこのフルートとかティンホイッスルにちょっと特化した話なので、それ以外の楽器の人には少しだけ縁が遠いかもしれないんですけれど、それでも音楽を演奏する上で、実際に楽器を鳴らすのに呼吸を使わない楽器でも僕は呼吸は大事だろうなというふうに思っています。なので、もしかしたら何かのヒントになるかもしれませんが、とりあえず今日は楽器に使う呼吸についてお話ししたいと思います。このティーンホイッスルっていう楽器はとても小さくてそんなに肺活量いる方ではないので、それでも時々吹いてて苦しいですっていう声を聞きます。このアイリッシュフルートについてはもう代表格かもしれません。この初心者が始めて間もない方がぶち当たる壁としてはもう息が辛い、とにかく辛い、これは本当に大変大きな壁なんじゃないかなと思いますので、今回その呼吸をどうやって楽にしていったらいいかという話を、そして楽なだけじゃなくて自由にコントロールするっていう、そういう話をしていきたいと思います。まず一番大事なのはポテンシャルを上げること。ポテンシャルというのは潜在能力というやつですね。で、先ほどホイッスルを吹くには、そんなに肺活量っていうのがむちゃくちゃ必要なわけではないっていう話をしましたけれども、フルートに関しては少なくとも倍以上いるので、それなりに肺活量もいるかもしれません。で、その肺活量の、マックス、肺活量が全てではないです。その肺活量を上げるためにマラソンとか水泳とかしてとかっていう、そういうのはちょっとなんか順序としてどうかなと僕は思うので、肺活量のポテンシャルをパッとまず引き上げるにはどうすればいいかという話からスタートしたいと思います。逆にまず最初に肺活量のポテンシャルを下げる方法をトライしてみましょう。まず首を固めて縮めてグーって首に力を入れた状態で鼻から息を吸ってみる。どれぐらい息が入ったか覚えておいてください。今度は骨盤から頭までができるだけ長い距離になって、頭の中に風船で使うヘリウムガスがいっぱい入っていて、頭がふわーっと浮かび上がっていくようなイメージで、頭と首の周りが自由に動く、そんなイメージを持ってください。その状態で鼻から息を吸うとどうでしょう。入っていく息の量は変わりましたか？多分ほっといても、たくさんの息がお腹の下の方からずっと深く入っていくっていうことになったんじゃないかなと思います。逆に首を縮めてぐっと固めてしまうと、鼻から息なんか吸えないよっていうぐらい入っていかないと思います。これぐらい差が出る。これ今姿勢を変えたわけですけれど、この姿勢によって肺活量のポテンシャル絶対量、これぐらい変わってきてしまうということなんです。なので姿勢がいかに大事かということですね。もちろんこの姿勢、今頭のバランスっていうのを整えて頭を楽にしてっていうこれだけですけれど、指が動いたりとか体が動いたりとか、いろんなところにいい影響を及ぼすと、思ってください。なのでこの姿勢が非常に大事になります。
で続いて僕が楽器を弾いている時の呼吸のイメージを、皆さんに体感してもらいたいと思います。まず先ほどの姿勢をもう一度確認してください。骨盤があって、その上に頭が、骨盤から頭までができるだけ長い距離になるように、そして頭がふわーっと浮き上がって頭と首が自由になるような、そんなイメージです。その状態で両腕を前に出してもらって、口をガパッと開けて、声にならないため息のような感じでというふうに息を出していきます。そして吐き切ったらそのまま口を閉めないように気をつけながら一気に体中の力を抜くと勝手に息が入ってくるの分かりますか？そのまま吸わずにまた吐くことができます。これだけ。勝手に息が入ってきて、また次吸おうとしなくてもスタートできますよね。これが僕が楽器を吹いている状態に、のイメージに近いんじゃないかなと思います。この腕を上げるスピードを速くすると、吐くスピードが速くなります。逆にゆっくり上げると息はゆっくり出ていって、吸うときは緩めれば一瞬で入ってきます。楽器を弾くときにはこういうゆっくりな方が多いかもしれないですけれど、時に吹き込むときは早く出すときもありますよね。こういう感じで呼吸をイメージしています。結構不思議な感覚じゃないかと思うんですね。割とふわっとしているというか。で、これ起きていることは単純で、ここに横隔膜があって、横隔膜が上に上がって肺の空気を押し上げて、首の中を通って喉を通って、物理的にはここから口の中を通って口から外に息が出てるんですけれど、口から息を吐こうとすると何かこうホースを絞るようなこういう力が働きやすいので、喉まで行ったら口は無視して、この上顎のこの蓋の部分ですね、口蓋って言ったりするのかな、この上顎の蓋の部分から、これはイメージです。ここからは突き抜けて息が頭のてっぺんからこうやって出ていくっていう、そういうイメージですね。ここから上に向かって吐く。で、それが緩んで落ちて、横隔膜が落ちて息が一気に入ってくる。こういう感じです。普通に物理的に当たり前のことが、こっから先だけですね、イメージが違うのは。その物理的に起こっていることとイメージしていること、若干ギャップがあるかもしれないんですけれど、基本的にはこういう流れをイメージしています。今この両腕を上げてはーっと入っていった時に、お腹の内側が小さく勝手に使われる感じっていうの分かりますかね。こう芯の部分がこう勝手にふっとこう使われるっていう、これが必要な息の支えです。で、この楽器とかね、歌とかで腹式呼吸とか呼吸法とかいろんなものがこう出てきて、それは凄まじい数の情報が飛び交ってると思います。いろんな考え方があると思うので、あくまでこれは僕の考え方ですけれど、腹式呼吸っていう名前を使った時に結構ガチッと下で固めてっていうイメージがつきまといやすいんですよね。で、
これお腹の外側をガチガチに筋肉でこうやって固めてしまうと、その力は確実にいろんなところに伝わっていきます。なので指も肩も首もガチガチになりやすいです。これは、楽器を弾くにはあんまりふさわしい状態とは言えないですよね。一方で今ふわーっとこう上に向けてこう息が流れていって、そしてお腹の内側で小さくこう筋肉が使われて、こういう状態だと、頭も首もリラックスして腕も指もリラックスして体が思い通りに動きやすい状態になります。この内側の方でうっすら使われている感じ、これだけを吹いてる間中ずっと意識してもらえれば、それで支えとしては十分です。しかも下の方だけを意識するんじゃなくて、息は上に向かうので、こう上下にこう伸ばすみたいな、そんなイメージを僕は持っています。あとこの横隔膜の意識っていうのが若干あって、特にハイトーンを出すとき、高い音を出すときには横隔膜をぐっと引き上げておくっていうことは、僕は使っているかなというふうに思います。なので大人ほどこの呼吸っていうのは何かをこうしなきゃとか、すごく力を入れて頑張らなきゃとか、努力忍耐みたいなそういう話になってきやすいんですけれど、どちらかというとその上に向かってふわーっと楽に吐けて、かつこの下の方で支えるうっすらと小さな支えができている状態っていうのは、ヨガとかをやる時のゆったりとした呼吸とか、ああいうのに近いんじゃないかなと思います。そういう呼吸で十分いろんなコントロールができるかなと。もちろんそこに一瞬こう、息を足したりっていうことは出てくるんですけど。で、基本的なそもそもの考え方として僕は、呼吸は、できるだけ楽な方が良いというふうに思っています。その呼吸が苦しいのがデフォルトっていう状態で長いことやってきた、体育会系吹奏楽部、僕もそういうところの出身で、部活が始まるとなぜか腹筋背筋腕立てとかそういうのから始まってたので非常によくわかるんですけれど、そういうところ出身の方で、特にフルートをやってらした方で、目の前が真っ青になるのがデフォルト当たり前だと思って長くやってらした方とかにお目にかかった時には僕は非常にショックを受けました。そこまで辛い思いをしなくても楽器は弾けると思います。この呼吸っていうのは人間の生命を維持するために絶対必要なシステムなので、この呼吸が苦しいっていう状態になると、はっきり言っちゃえば頭の中音楽どころじゃなくなるんですよね。いろんなことがどうでもよくなってしまう。だからできるだけ苦しいっていう状態を避けたいんです。で、そもそも人間はどういう瞬間に苦しい、呼吸が苦しい、息が苦しいというふうに感じるのかっていうと、多分4つしかないんじゃないかと思います。1つは目いっぱい吸ったとき、2つ目は目いっぱい吐き切ったとき、3つ目は止める、どういう状態でもいいです、ずっと止めてしまうとき、最後4つ目は吸ったり吐いたりしようとしてるのに妨げるとかってこう抵抗をかけると苦しさを感じます。この4つの瞬間しか苦しさを感じることはないんじゃないかなと思うんですけれど、で今こうして、話をしているときに、あるいは皆さんが日常会話でこうやって話をしているときに、息が苦しいって常々感じてる人はいないと思うんですよね。あるいはいらっしゃったら今流行りの病を疑ってください。病院に行く必要があるかもしれません。
普通に健康な状態であれば息は会話をしてても楽なはずなんです。でそれはなぜかって言ったら、何もしなくても 50% ぐらい息が肺の中には入っていて、この 50% の周りをこの会話をしながら細かく小刻みに吸ったり吐いたりして、吐くのは喋ってる時かな、この今勝手にちょっとだけ吸ってちょっとだけ吸ってっていうのを繰り返して、結局会話の時には4割6割ぐらいの間を行ったり来たりしてるだけなんですよね。間違っても喋り始める前にでこうやって目いっぱい息を吸って喋り始めて、しかも途中で息継ぎをすることなく機関銃のようにベラベラ喋って苦しいんだけどこうやって喋ってますとかって、こうやって喋る人はまずいないと思うんですね。もう普通に自然に4割6割の、間を行ったり来たりしてる分には苦しさを感じない。で楽器を弾く呼吸もその延長でありたい。楽器を弾く場合は、7割3割とか、僕普通にダンスチューンを弾くときは通常モードであれば、8割2割ですね。せいぜいそれぐらい。それ以上それ以下を使わないようにしています。そこから先は苦しいゾーンに入るからです。ゆっくりな曲、スローチューンとかになると9割1割もうちょっと使うかもしれないですけれど、ダンスチューンの場合は結構小刻みにブレスしていけるので8割2割までしか使わないようにしています。その8割9割を超えてマックスに近いぐらい 100% に近いぐらいまで吸ってしまう。それには、すごく力が必要なんですよね。その力をかけて吸った息は今度吐くときに我慢しながら吐いていかなきゃいけないので、そこにも力が必要になります。そうすると力の入ったコントロールしづらい、状態になるわけなので、あまりそれも音楽的にならないっていうふうに僕は考えています。ダンスシーンを吹くときなんかは下手したら最初ブレスなしでスタートします。ホイッスル吹くときなんかも絶対そうです。最初に吸ってしまったら余っちゃうんですよね。どっちかって言ったらね。なので吸わずにスタートして 50% から減らしてって 30%、20% までになったら、さっきこれをやった時みたいに勝手に緩めた瞬間に入ってくる。そしてまた弾き始める、緩める、入ってくる。これの繰り返しですね。これぐらい呼吸は楽であってほしい。もちろん音域とか弾かなきゃいけないフレーズの長さとかによっては長くコントロールしたり、あるいはその一定のスピードで息をコントロールしてより音楽的な音を出すっていう風にするにはある種のコントロールが必要になってくるんですけれど、そこには先ほどの、小さな支えがずっと継続してあって、ヨガのような穏やかな呼吸があってっていうのがベースにある。これだけで、十分いろんなことができると僕は思っています。なので呼吸が苦しいという人はですね、まずそのあたりを考えてみてください。今日やったこの呼吸のイメージですね。そして何割まで使うのか、またその実際にダンスチューンの中でどこで吸ったらいいのかとか、どれぐらいの頻度で吸ったらいいのかっていう話は別にあるので、これは別の回で取り上げたいと思います。アイルランドの音楽は、ダンスの音楽なので、ここで吸っていい、ここでは吸ってはいけないっていうのが確かにあります。でもそれを守れば結構小刻みに吸うことができます。そしてそのどういうタイミングで吸えばよいのか、そしてまた、その同じブレスでも魅力的なブレス、そうでないブレスっていうのもあります。その辺もまた取り上げられたらなと思っていますので、まずは今回のその姿勢を、調整してポテンシャルを上げて、そして楽なイメージで2割から8割までを使って楽なイメージで呼吸を、使う。そして、お腹の内側の小さな支えによって、ゆったりと長く安定した感じでコントロールできるようにっていう、この、3つのことを、
考えながら、練習してみてください。この動画のシリーズでは、今後もこういうできるだけ基本的な皆さんがつまずきやすいトピックを取り上げていきたいと思っています。こんな話を取り上げてほしいというようなリクエストがありましたら、LINE 公式アカウントの方から、リクエストをお寄せください。また、今回の動画面白いとか役に立ったとか、思ってくださった方は、動画の高評価とそれからチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それでは、本日はここまで、どうもありがとうございました。豊田幸三でした。バイバイ。